日本の4大死刑冤罪事件について分かりやすく解説していきたいと思います。早速1つ目、1948年免田事件。この事件の冤罪の犠牲者となったのは免田栄さん。熊本県で起きた祈祷師一家4人殺傷事件にて、近隣で植林関係の仕事についていた免田青年が犯人として逮捕されます。その取り調べの結果ですね、この一家殺傷事件を自白したとされて死刑判決を受けました。そしてどれぐらいの期間刑務所にいたのか、なんと31年7ヶ月でした。そしてその後ですね、再審が行われて無罪判決を下されたんですね。後にこの免田さんはですね、自白の刑についてこう語っています。自白ではなくて誘導、こちらがアリバイを主張しても認めてくれない、警察が考えた筋書きに合わせてこうじゃないかああじゃないかと追及され、おろおろしてしまうばかり、3日未満一睡もできず、外の空気を吸ったのはほんの数秒か、自分が自分じゃなくなっていたと語っております。次に2つ目、これが1950年、埼田川事件というもの。1950年2月28日、香川県の山間の村埼田村で一人暮らしをしていた老人男性が現金を奪われ殺されるという事件が起きました。そしてこの事件の死刑冤罪に追いやられたのは当時19歳だった少年です。名前は谷口茂雄さんでした。まあ、当時は少年事件であっても強盗殺人であれば死刑になることっていうのがあったんですね。そしてこの谷口さんの冤罪が晴れたのは事件からなんと34年後、この時年齢で言うと53歳になってました。まあ、想像してほしいんですよね、明日を境にもし自分が53歳まで刑務所にいないといけないということ。まあ、これ想像しただけで気分が落ち込みますよね。次です、3つ目、1954年、島田事件。はい、こちら1954年の3月10日ですね。静岡県島田市の寺の境内にある幼稚園でお遊戯会が開かれていたんですけど、その最中に少女6歳がですね、若い男に誘拐されて、その2日後この幼稚園の近くの雑木林の中で遺体となって発見されました。その後ですね、岐阜県内にて赤堀正夫さん25歳が逮捕されて犯行を自供したんですね。当時赤堀さんは定職に就かずに放浪生活していて、ある日警察から職質を受けたんですね。で、偶然この島田市出身だった赤堀さんは、まあ、自分の名前と、まあ、今住んでる場所じゃなくて本籍地を答えたんですよ。その時にそれだけの理由で身柄を確保されたんですね。で、この時赤堀さんは神社の賽銭を盗んだってことを自白したんですよ。そして窃盗容疑で逮捕されてるんですね。で、賽銭泥棒の容疑で再逮捕だったんですけど、全く無関係のこの殺人事件について警察の尋問室の密室の中で拷問を受けます。自白の強要ですね。そして再逮捕された2日後ですね、赤堀さんは殺人事件の犯行を認めてしまいます。約34年8ヶ月の身柄拘束を得て、再審無罪判決を受けて、赤堀さんには1億2000万円の刑事保証金が支払われています。そして最後4つ目、1951年、松山事件。これ聞いたことある人いると思います。まあ、この事件というのが今までのとはちょっと一風変わってて、宮城県のとある町で火災が起きて一家4人の焼死体というのが発見されたんですね。で、この事件発生後ですね、1ヶ月で捜査が難航するんですけど、犯行当日以降にこの地元を去った人物っていうのを調査したところですね、隣町出身で事件直後に東京に働きに出たと見られている斉藤幸男さん24歳を、別件もいいとこなんですけど、示談の成立していた喧嘩について傷害事件の容疑で逮捕したんですね。その後厳しい取り調べを受けて自白と撤回を繰り返すんですけど、警察は斉藤さんを放火そして殺人の容疑で起訴。1960年の11月1日最高裁判所にて死刑が確定します。この時警察はですね、斉藤さんの同房者であった前科ご飯の男をスパイとして利用して自白するように促すという暴力的な取り調べを行ったんですね。また客観的な証拠として提出していた血痕がついた斉藤さんの掛け布団ってやつは警察が捏造で作り上げたものだったんですね。そして1984年の7月ですね、再審無罪判決が下されます。約28年7ヶ月の及ぶ獄中生活に終止符が打たれて無罪となったんですけど、この時約7500万円の刑事保証金を受け取るんですけど、そのほとんどが裁判費用の借金返済に消えたそうですね。どれも信じられませんが実際に起きた事件でした。